今回は波動の基礎である攻撃についてお伝えしたいと思います。ここでは基本となる打ち方であるまとめ打ちをご紹介いたします。ステータスにもよりますが、通常速さ3や4のエナジーボールは一発だけ打ってもなかなか相手に当たりません。しっかりチャージを行い、最低でも3発連続でまとめ打ちを行いましょう。また相手の避ける能力が高くなると、一人でまとめ打ちを行ってもなかなかライフを削ることは難しくなってきます。その場合はチームメイトと連携をとって同じ選手を狙っていくことが重要となります。